はい、皆さんこんにちは。今日はなんとスペシャルゲストが来ました。清武選手です。ありがとうございます。久々です。久々やな。どうですどうしたの髪の色。ガイバー行きましょう。何かやってんの。フジラジルは俺はベストイレブンだけなんで。じゃあ足に見せるじゃん。出せない。待って待って待って。待って待って。お久しぶりです。久々やな。お久しぶりです。どうしたの髪の色。ちょっとやんちゃしようかな。オフだから33になって。33でその髪。そうっすよ。似合ってるけどね。似合ってます。いやでもさすがにシーズン始まる頃には戻します。戻す、はい、キャプテンだし怒られるし。怒られないでしょ。いやいや俺親父から怒られるんですよ。あ、ま、厳しいんだ、ま、だお父さんが厳しいしてるじゃないですか。あ知ってるけど。まだ厳しいですよ。あそうなんだ。全然厳しいです、うん、まあ金髪とかにはしないですね。さすがに去年シーズン中でも金髪したんですけど、うん、あの速攻連絡来て髪色変えろ。親父から秒でもはいはいっつってはいっつって、はい、っつってすぐはいっつって美容室行って。まあでもそれぐらいね親が言ってくれるっていうのはありがたいと思 う普通言わないからね。今て無理でしょ。そう言わないですもんね。言わないやろ。自分も親になって分かるやろ。いや俺言います。言うの。でもめっちゃ似てますもん俺親父に。あマジで、はい、やばいっす。それ大事よ。俺と話すんじゃなくてスタッフがもうキヨと話したいのよ多分。俺じゃないと思う多分。俺じゃない。いやいやいや。スタッフの方がお前と話したいから多分キヨにお願いしたと思うよ。いや、ね、俺がそこダメから連絡来て。そうやろ。キヨね、キヨがいいと。大樹さんの YouTube 行きますみたいな。27の午前やったらいけるよって、うん、じゃあ分かりました。お願いします。大分じゃお前はまだスターだからさ。いやいや、もういっぱいいるじゃないですか。キヨに会いたいのよ。シュウちゃんも。仕事ないですけどね、別に。ちょっと話題出たけどさ、トモキどうよ。いや、よかったっすよ、やっぱ今年。あいつ、うん、マリノスで、うん、あいつだけじゃないですか、全試合入れたの。うん、そうやな。そうっすね、うん。あの、ターンオーバーしながらも、うん、トモキだけだったので、うん、で、まあ MVP だし、うん、あまあもう妥当じゃないですか。どうよ、先輩として。いや誇らしいっす。いや悔しい気持ちあるやろ。いやでもすごいなと思いますマジで。うん、なんかディフェンスでな。ディフェンスもできるし、うん、ボランチでしょ、うん。でもやっぱ見ててもすごいっすもん、うん、あいつ。うん、でも毎日筋トレしてるらしいっすあいつ。そうなんだ。フィジカルはマジで強くなったな。強くなりましたよ。マリノス自体が強いし、うんまあ、その中でトモキめっちゃ良かったし、うん。まあでもそう考えるとやっぱり大分出身の人でね、こうやって世界にまた出ていくっていうのはいいよね。うん、そうっすね。キヨも出ていったじゃん。はい。だからトモキもうこれでいって、うん、今だって日本代表も主流が海外の選手じゃないですか、うんうん、そうね。だからでワールドカップも終わったし、うん、また4年後目指すって意味で。そうだね。 20? もうだから9とかそんぐらいなんじゃない次の4年後は。ああトモキっすよね。そうっすね。だからちょうどいい年齢じゃないですか。あまあちょっと話変えて、うん、逆に外から大分見てどうでしたか。今年の大分は見てたし。いや見てましたよ。どうだった。まあ、いいチームですけどね、うん、俺はやっぱボールつなぐチーム好きなんで、うん、見てて楽しいですもん、うん、じゃあいつか、いつ、まあ、何年後ですか。まあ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 視聴者は多分相当気にしてるから、なんか困ったら下は向くからね、彼ね。いやいや、おっさん取ってもダメっすよ。おっさん帰ってきたじゃないですか、今年あの半年だけちょっとちょろっと。お前、あいつやばかったからな。え、まあ、ちょろっと帰ってきたでしょ、ちょろっと。まあ、金崎ムーですよね。ムー君はね、もうでも選手は、若手選手は相当いい刺激もらったっつって。マジっすか。そうだよ。やっぱりあいつ、根は真面目じゃん。まあまあ、練習したいんだと。はい、だそういうところはすごくね、やっぱりお手本になったらしい。ああ、そうなんだ。試合ではやっぱり重たかったわ。重かったですか。最初のなんか特にやっぱりまだゲームに入れてなかったかな。コンディションが悪かった。確かに。いや、それは見てました。勝ちたい気持ちとか、メンタル的な部分やから、彼は強いものも誰にも負けないような持ってるさ。いやまあそれは間違いないですね。それが強すぎてやっぱり大分ってそういうのが足りなかったのよ。はいはい。でそこはすごく変わったよね。へえー、うん、すごいいい起爆剤になってたけど、まあ正直結果出せねえやんとね。まあまあそうっすね、うん、違うところで出してた。いやそれはしてますよ。ああまあ某町でああもういっぱい飲んじゃうんじゃない。めちゃくちゃ入ってますこれ。ああほんとか。うん、まあ、暴れたのっつって大木さん行きましょうよーっつって前言うな。あいつはな、まあいいやつやからな。根は真面目なんすけどね、サッカーに対しては。なあマジで。武蔵選手も帰ってきました。あ、司頑張ってるよ。見てましたか。うん、とか見てました。でも一時期出てなくて、うん、あもう出れんのかと思った。最終的に最後盛り返して、そう
出て、後半戦すごい良かったよ、コンディション結果出して深さ中心だったよ、攻撃が、ね、うん、で、またあの延長しましたね、うん、そうそう、来年もやるわ、そうそう、セレッソみたいで今日経由で攻撃するような形で一回企業に預けてとか、はい、セレッソ預けて、コンディション良かったですね、良かった良かった、だから一回、だからポジションもいろんなポジション変えながら、はい、まだ引いてきたりとか、司はすごくその辺うまく後半でやってやってたんですね、うん、出るのに。ワールドカップの話になったけど、どうでしたか、今年のワールドカップ見てて。どうでした大輝さん。いや、俺は楽しませてもらったね。大輝さん全部見たの？いや、ほぼ日本のは見たし、ある程度時間があるとか見たよ。おー、見たんすね。だいぶ見た。で、面白かったもん、今年の、今年って今回のワールドカップは。え、マジっすか？うん。何ですか、じゃあ。いや、俺全然面白くなかったっす。あ、面白くなかった。日本の試合は面白かったっす。あ、日本の試合ね。なんで面白くなかったって、怪我人多かったじゃないですか。あ、そうね。各国に。まあ、フランスもそうやしね、フランスも、どうだ、イングランドも、ドイツもとか、ね、やっぱこう、ちょっとこう、いい選手が、ところどころ抜けてたんで、なんかそう考えたら、なんか迫力少なかったかなと思いました。ちょっと。逆にね。逆に、まあ、いや、だからシーズン中のワールドカップって難しいんやなっていう。のもあったし、そうね、はい、異例中の異例だ、初めてかな、そうそうそう、シーズン中にね、そうそうそう、やったのはね、でも決勝は面白かったよ、いや面白かったですよ、見た、見ました見ました、決勝は誘いましたなあ、はい、いや俺も次の日、あ、もう朝から仕事だったからさ、うわ延長になったじゃん、はい、PK まで行ったじゃん、はい、もう寝れないよね日本については悔しかったでしょ、自分がその場にいなかったから、正直いや、別にそんなことないです。え、どこ見てんの？いや、そんな綺麗やなって。すげえなって。そうだ、宮田さん。日本はね。どうだった？いや、いやいやいや、すごかったじゃないですか、やっぱ。ドイツにとスペインに勝って。うん、いや、すごいのは分かるじゃん。でも、その場に、ね。いや、全然俺はだってもう、その3社で見てるから、もうサッカーファンみたいな。そんなことねえやろ、お前、元気でさ、マジでトップでやってんだからさ。いやいやいや、マジっす、マジっす。何？おいくつですかね？僕さ、33っす。ああ、いい年齢ね。ああ何言ってんの、33でもメッシーもまだね、ワールドカップ引退しないって言ってるんでしょ。え、マジっすか。そうで、優勝して、まだやるみたいな。いや、そりゃメッシーが言ってんだから、お前がさ。大吉さん、メッシーの相続量わかります？ 1 試合の。7キロぐらいですよ。俺らとかハードワークしないといけないですよ。いや、そりゃそう。12キロぐらい。それは足りない。でしょ、違うけどね、足ちぎれますよもうたらでもあと何年したい、サッカーは何年したいって言われるのかな。そう、最近それよく考えるんですけど、うん、まあ、あの33でしょ、うん、で、もう怪我多いじゃないですか、うん、怪我多い、大輝さんも知ってる、怪我ばっ、怪我してるじゃないですか、よく1年間で、うん、2回はするんですよ、うん、筋肉系ね、はい、肉系、うん、まあ、それを考えたらもうどんぐらいできないやろう。いや、40代までしたいですよ、できれば、うん、バリバリ、うんうん、まだ走れるんで、全然、うん、走行距離とかは、けど、どうなるかな、怪我とあれだよね、でも、今日は怪我しなかったら、マジで本当、バリバリ代表で帰ってると思うよ、そうですね、うん、怪我、本当、いい時に怪我するもんな、はい、何なの、それ、何なのってあれやけど、いや、肉系は、まあ、そうっすね、理由分かんないですもんね、肉系は、うん、本当に。どんだけコンディション調整してもさ、なるときはなるしな、なんかもう諦めてます、諦めてるって言い方としてよくないですけど、うん、まあ、着替えるときはやるし、うん、だ本当ここ5年間帰ってきて、うん、7年間、5年間で1回も、あ、毎年怪我してるんじゃないですかね、うん、多分何かしら、何かしら、うん、でしかもやるとこ厄介なんですよ、いつも場所が、場所がそんな簡単なとこで、簡単っていう、うん、まあ1ヶ月で戻れるとかだったらいいんですけど、うん、全然無理、もう3ヶ月とか中途半端に戻るからね、中途半端に、そうなんですよ。あ、いや、キヨの思い出はね、マジで大分の時含めて最初の怪我が長引いたもんね。長引きました。あれ、どこだっけ、俺は中足骨折、中足骨折で2回行ったんだっけ、はい、2回行きました。あれがなかったよね、めっちゃ長かった、上半身もなんか変な体型になってたからね、逆三角形もうめっちゃ太いね、こいつ線が細いじゃん、それがもう筋トレばっかしてるから、いや、違う、やばかったよな、でもあれから、うん、マジで目覚めちゃいました、筋トレにすごかった、ね、今でもバリバリしますからね、俺、あ、マジで、はい、そんな風に見えないね、脱いだらやっぱ脱いだらもう、いや、すごかったよ、もうパンパンで、後ろもすごくないですか、ワールドカップ、だから今さっきの話に戻りますけど、なあ、戻すな、だいぶだいぶ戻しますよ、ね、なんかサッカーってすごいなって思いますよ、なあ、何があるかわかんない、なあ、ほんとな、はい、で、ほんとさっき今日も言ったけど、何が足りないんだろうってね、そう、俺ほんと悩むのよ、勝てない時って、いや、ほんとそうっすよね、だから14連敗したじゃないですか、大輝さん、なあ、
何が足りないの。ほんまそうだよ、何がないの。もうほんとサッカーのためみんな頑張ってる。そうっすよね、ね、トリニータの当時な。でしかもあの時も、うん、なんだかんだ決められるじゃないですか。そうなの、俺ら なんだかんだ決められて負けるじゃないですか。そうなの、で選手で取れるのになんだかんだで負けるの。負けるんですよね。いや、ほんとみんなで話し合ってみんなで頑張ろうって言ってるのに、何が足りんのやろうなって気づいたら14連敗してましたね。なあ、ほんとそれのね、毎年繰り返しなの。なんかほんと考えたのに、いや、そうそうっす、ほんとそうっすよね、答えがないっていう。なあ、あの時が一番苦しかった。てか、まあ、俺はまだスタメンじゃなかったから、いやいや、なんかなんだか、なんで負けるんかなぐらいの若い、やっぱ分かんないですか。いや、分からない、全然分かんないですか。だから俺はあの時まだ19だったん で、ね、で大樹さんとかもう、うん、あのバリバリ、うん、あのトリニータ引っ張ってる選手じゃないです か、うん、だから俺は、うん、勝てんな、なんで勝てんだろうなみたいな、こんな感じだったんですよ、うん、もう若いから、うん、はい、もう本当チームのことをこう考えるとより自分もっと出たいし、うん、でまあで勝てんけどなみたいな、このままいったらやべえんじゃねえかなみたいな感じだったんですけど、多分もう出てるメンバーとかは多分もうやばいやばいやばい、やばいやってるはずなんですよ、絶対に。しかもそれこそ大さん今セレソのコーチいるんで、そうそう、はい、あの時大さんとかもやばかったやろなと思いながら、今そういう風に思うね、やっぱりベテランになってね、やっぱりチームのことを考えてるから一番。そうそうそう、あの時はもう全然思ってないですよ、なんも俺は。だからもう自分を出せるって感じだ、ね、もう俺はもう出たいから、ね、出すよ試合みたいな。まあそれは普通だから、ね、はい、若い子は。俺らからし、俺はもう相当もうどこだったら勝てねえやろと思う。社長や当時の社長まで監督や話してもなかなか勝てない、うん、あの時チーム状態はどうだったんですか。いや最悪、勝てんこと、もう雰囲気も悪くなる、うん、練習からも文句も出だしたしね、うん、ああ確かに。やっぱりその当時の監督シャムスカだったんだけど、うん、シャムスカで大丈夫なのかってそういう雰囲気も出てくるよね、うん、やっぱり、ね、この監督の今のサッカーで大丈夫なのかっていうね、うん、やっぱりそんだけ何連敗するのになるの、やっぱり前の年が良すぎたんでね、うん、もう俺もう入った年が。でもさ、正直さ、練習もさ、内容もずっと同じメニューでさ、はい、メンバーも同じメニューだったら、やっぱりその進化っていうかさ、まあまあそうですね、成長がなかったじゃん、正直ね。でも突き上げもなかったんで、うん、下からの。だから俺らももっとこうやんないといけなかったなっていうのはありますけどね。でもいい選手はいたで、お前らも含めてさ。まあでもそれより出てるメンバーが良すぎたから、正直、エジ、ホベイて、うん、ここのすごい選手は多かったな。そうですよ、うん、な、癖が強いな、強かったから、うん、まとまってたよな。いや、そうっすよ、な今のコーチすぎでしょ、大輔もさもう犬みたいに育ちて右サイドな、大輔もな癖ありますよ、やっぱな、3バックも森重がまた癖があるからな、森芸な、森芸大会さんでしょ、濃かったですね、濃かったっすよ、マジで、まあいいメンバーいたわな、濃すぎました、あのメンバー。いや、でもね、ポポで変わったよ。あ、ポポで俺が覚えてるのは、鮮明に覚えてるのはキヨが、あのポポってナイターの試合とか午前中練習するのよ、がっつり、うん、もうボール回しとか結構練習して、で夜のナイターの試合に臨むんだけど、その午前中の試合でキヨがやらかしたのよ、ももらになんか違和感があるっつってね。やばい。そしたら柴田さん、当時のトレーナー柴田さんに言うじゃん。さあ柴田さんがやっぱり監督に報告行くでしょ、今日だけちょっと違和感があるみたいな、外しますって、試合の日だよ、うん、サナもブチギレよ、ベンチに入れて、ベンチに入るんですよ、1試合も出してもらえないから3ヶ月DH 考えてるんだから